札幌市が一晩で行う新設除雪の総延長が 5400km もあること、排雪作業は除雪に比べて64倍もお金がかかることなどが分かりました。その後、除雪機械の見学、路面生成をするグレーダー車の運転席に座らせてもらいました。これはハンドルがなくてコックピット見たくなっているタイプです。ニュータイプしか乗りこなせないかもしれません。こちらは大型ロータリー。この車が作業しているのを見ると、排雪やってんなーってテンション上がりますよね。でも事故も起きたりするので近づかないようにご注意ください。最後は雪だるまんとの記念撮影。明日は予算規模小委員会があります。私の方でもまた質問をしようと思っていますので、委員会の様子は後日動画にします。ご視聴よろしくお願いします。